エレベーターの中で5分間ぐらい全然目的の階に着かないなぁ、と思っていたら、階のボタンを押してなかったアホーなゆっくり霊夢です。このエレベーター全然動かないなぁ。壊れてるんじゃないのかな？ってずっと思ってたんだよな。壊れてたのは自分の頭だったという自分が怖いマリサだぜ。今回は三国志武将紹介。紹介するのは何度も後の窮地を救った男、女性よ。久々の後の武将ね。最近は義や職の武将を紹介することが多かったからな。久々に我らが尊敬の国の武将の紹介だな。さて改めて紹介する武将は女性、あざなお文京。不利な戦いばかりを尊敬に任され、その度に敵兵を撃破した名将の中の名将。彼は一体どういった人物なんだ。女性は徐州高野軍の人よ。戦乱の時代が続いたので、彼は五軍に住んでいる人の家に移り住んだみたいね。その勇気は五軍の中でもすごい評判だったみたい。孫策の代わりに弟の孫権が後の君主になると、彼は孫権の別部芝として兵士500名をもらい受け、最早の県庁に任命されたの。これは孫権の父親である孫権を討った高祖兵の備えを兼ねていたようね。孫権は君主になるにあたってものすごく広く人材募集していたんだぜ。おそらくこの女性だって名のある一族ではないと思うんだが、孫権はその武勇を買って登用したんだろうな。高祖の子公社はある時、数千人を率いて川を下って最早にいる女性に先制攻撃を仕掛けてきたの。これには女性も参っちゃうわ。最早には兵士が200人しかいないんだからね。ここで女性が取った作戦は徹底した守備。これによって校舎の兵士1000人を負傷させたの。気が熟したと見た女性が城門を開いて校舎の兵士を散々に打ち破ると、校舎はもう二度と最早に攻撃しなくなったようね。数千人の兵士を率いてきても200人に負けたんだ。女性に勝つためにはそれこそ万の兵士が必要だぜ。誇張なくそれほど女性は強いんだ。孫権はこの女性の活躍を評価し、彼を高尉、武庫県令に任命。さらに臨城の南の阿山の山賊を女性に打たせると、彼はここでも功績を挙げたので中郎将に昇進し、軍兵の監督官に任命されたの。ここまで負けを知らずに昇進しまくった彼なんだけど、彼はこの後最初で最後の、停滞大敗北を経験することになるわ。言うて女性はたった200人の兵士を率いて数千の敵兵を破った男だぜ。そんな男を任せる奴が天下のどこにいるよ。215年、孫権は10万の兵士を率いて合肥に侵攻。後の将兵たちはこの戦いを完全に舐めていたわ。戦えばろくに戦わずに勝てるし、合肥にいる兵士はたった7000人余り。功績を残せるボーナスステージだとね。しかし、長領が800人の兵士を率いて孫権軍に奇襲を仕掛けてくると、五軍は大混乱したの。その混乱ぶりが伺えるのが女性の軍で、彼の部隊の兵士たちは戦わずに逃亡しだしたの。偶然にも背後にいた樊哨が逃亡する兵士を切ったので逃亡した兵士たちは戻ってきたみたいなんだけどね。さらに女性はこの戦いで負傷し、大事な軍旗を落としちゃうのよ。これも同僚の画生が頑張ってくれたおかげで旗を取り戻すことができたみたいなんだけどね。彼はこの戦いではいいところがないわ。まあ女性の擁護をするとすればだ。この戦い後のほとんどの将兵が混乱しているぜ。女性の援軍に来た樊哨なんかも後方部隊にいたおかげで混乱を免れているだけでな。いかんせん長領が強すぎたぜ。また、女性は将金ともものすごく仲が悪かった。かつて将金が戦場に駐屯して賊を撃った際、県令女性が将金の部隊の兵を逮捕すべきだと上領したんだけど、孫権は将金が遠くにいることを理由にこれを許可しなかったの。女性はその事件があってから、将金のことを避けるようになってきた。そして217年、曹操が10万の兵士を率いて樹子港に来ると、孫権は余毛と将金という頼れる二人を総大将としてこれを迎え撃つことにしたの。これを女性は恐れたわ。将金は俺を嫌っている。適当な理由をつけて俺を誅殺するつもりだ。と。しかし将金は女性のことを、ことあるごとに女性は立派な人物である、と周囲に言いふらしていたの。
女性は賞金の恩徳に感服し、論者たちも賞金のことを褒めたたえたの。確かに過去に軍のことで揉めたことがあったが、賞金にはそれを許す度量の広さがあったんだな。これを不思議に思った孫権は賞金に、昔、女性が君のことで上評してきたが、君は今女性のことを推挙している。これは古の名臣の真似をしているのか。と孫権が聞くとこれに賞金は、私は勉強してこういう風に学びました。仕事の中での推挙では支援を持ち出してはならぬと。まして女性は、真面目に仕事をやっているのにもかかわらず、誰にも負けない胆力と器用さも同時に持っている男。万の兵士を引き入れる器を持っている男です。今、大事業が完成しておらず、私は国家のために賢人を推挙するのが仕事なのに、どうして支援で賢人を隠したりしましょうか、と述べて、改めて孫権は、賞金は並の人物ではないと認めたの。もし平和な時代ならば賞金だって、女性のことが嫌いなので遠ざけたかもしれない。しかし、今は戦乱の時代で女性の才能が惜しい。だからこそ、過去のいざこざを水に流したってわけだ。女性は諸将と共に船に乗って曹操軍を迎え撃とうとしたんだけど、なんかもう突風が来て船が曹操軍の岸下に落ちたの。諸将は恐れて外に撃って出ようとしなかったんだけど、ただ一人女性だけ兵を率いて上陸して敵と戦ったの。敵兵がバラバラになって逃げるのを追撃し、多くの被害を出したみたいね。そして突風が止むと改めて撤退したの。これに孫権は、女性は勇者だ、と褒めたたえたの。船が敵軍に流れ着いてしまい、外に出ないと全滅は必死なのに諸将は恐れて誰も撃って出ようとしなかった。しかし、女性はこのまま引きこもっていたら曹操軍からの攻撃を受けて壊滅すると思い、ただ一人撃って出たわけだ。勇猛さと冷静さを両方兼ね備えている男だぜ。だから曹操軍も、この座標した船を軽々には攻撃できなかったわけだ。攻撃する絶好のチャンスなのに女性がこれの邪魔をする。そうこうしているうちに風が止んだのでろくに攻撃できずに撤退までされたぜ。その後、孫権軍は曹操軍を退けたので孫権は秀才を受得、兵与将軍に任命して女性や主膳らを秀才の部下にさせたの。これに女性と主膳は不満に思ったわ。俺らが秀才ごときの部下だと。とね。生地戦いで功績を上げ続けてきた彼らだから不満たらたらよ。さすがに孫権もこれは、いかんでしょ、と思い、わざわざ受手に来て諸将をねぎらうための宴会を開いたの。この席で孫権は秀才に着物を脱ぐように命令し、いいか、秀才の体は傷だらけだ。理由がわかるか、過去に俺が山賊に撃たれかけた時、秀才が命がけで守ってくれたからだ。と言って、諸将に秀才の凄さをアピールしたの。するとさすがにここまでされちゃうと、女性らも秀才に歯向かうわけにはいかず、秀才に服従することにしたの。まあ主君にここまで秀才の凄さをアピールされちゃうとな。これに歯向かったら孫権に歯向かうことと同じ意味になっちゃうしな。221年、孫権が曹丕に降伏すると、曹丕は使者の慶帝を呉に派遣して孫権を呉王に任命したの。孫権は自らと帝に行って慶帝を出迎えたのに、使者の慶帝は明らかにおごり高ぶっていた。門に入っても車から降りようともしなかったの。これに長相はブチギレて慶帝に、君はとても無礼な人物だ。確かに、江南は弱いが小さな刀すらも持っていないと思っているのか。と、長相は切れたので慌てて慶帝は車から降りたの。これに女性も腹を立てて自分と同格の同僚に、俺らは身を粉にしながら働いてきたが、後のために虚とや落葉を落とせず、職をも獲得できなかったので孫権様は慶帝ごときと、盟約を結んでしまった。なんという屈辱か。と号泣したの。慶帝はこの噂を聞くと同行者に、江東の将軍や宰相がこの有様では、ご和議の下に長くはいないだろう、と語ったの。実際、この後後は何度も義に降伏しては裏切るからな。これは江東の諸将が義の支配を望んでいなかったのも大きかったのかもな。後に女性は剣部将軍、と抵抗に報じられて露光大衆も兼任したみたい。
そして臨場剣を宝竜として賜ったみたいね。後に劉備が西凉に出陣してくると、女性は次々と劉備軍の陣営を攻略して戦うたびに功績を挙げたみたいね。コンスタントに功績を挙げる男だぜ。早急が同行に出陣した時、女性はヨハン、前奏らと共に長江を渡って魏軍の侵入を防いだ。後にヨハンの水軍が突風にあって船が沈没すると、呉は大量の兵士を失っていきなりピンチになった。女性は敗残兵を集めて慌てて長江を挟んで早急と対決せざるを得なくなったの。早急は船に兵士を乗せて女性を攻撃するものの、女性は火兵で早急の大軍をよく防いだ。この守備の固さに魏軍は勝つことは不可能だと思って撤退したみたいね。この功績により、女性は安東将軍、武庫侯に報じられたの。不利な戦いでこそ光る女性の軍才だぜ。224年、先の大敗を顧みて義弟、曹丕自らが10万の兵士を率いて長江を渡ろうとしてきた。これに女性は兼用から囲いを作ってすだれを作り、囲いの上に仮の櫓を作り、長江に船を浮かべたの。要は張りぼての要塞を作ろうとしたわけね。諸将はこの女性の作戦は一切得がない、と一刀両断した。ものの、女性はこれらの意見を無視してこの張りぼて要塞を作ったの。曹丕は高陵まで来た時に囲いを見てひどく驚いた。延々と数百里も囲いが続いているわけだからね。実際はあるように見せているだけなんだけど、曹丕は長江の水かさが増えているのも手伝って戦わずに撤退したみたい。諸将は改めて、女性の軍才を尊敬したの。戦わずして勝つ。これが史上の勝ちだと孫子は言っているぜ。この女性の作戦は完璧な作戦だったってことだな。その後に女性は亡くなり、息子の徐海が父親の後を継いだみたいね。陳寿は彼のことを、江東を代表する孤臣であり、孫権が厚く待遇したもの、と評価しているわ。堅実な名将って感じな人だな。賞金とか周大らとぶつかったこともあったんだけど、最終的には和解したしな。そのあたりも人間臭い男だぜ。さていかがでしたでしょうか。今回の人物は、もしよければチャンネル登録や高評価をお願いいたします。感想のコメントや紹介してほしい武将のコメントも大歓迎だぜ。この武将ってのは基本的に変わった人が多いんだが、女性は普通の名将だったぜ。それじゃあ今回はここら辺で、まったねー。